よっ、どうもライモンです。今日はね、ちょっとこの変な画角になると思うんですけれども、なんかいろいろありますよね。これお話ししていこうと思います。さあ、改めましてライモンでございます。皆さんお元気ですか？さあ、本日ですね、4月の19日、水曜日ですね。今日からですね、実は私ライモン、ポップアップをやることになりました。まあ、どういうことって思いますよね。まあ、実はね、俺ね、こういう風にアートをやったりとか、で、ちょっとね、そっちの活動もしてまして、それのポップアップが、下北沢で行われることになります。期間はですね、4月の19日から、26日月曜日までの間となっております。詳細をね、簡単にお伝えしますと、ウィムフラワー&プランツさんっていうところと合同でちょっとポップアップする形になりまして、場所は下北沢のギャラリーカステラというところでですね、お花とあとこういったサステナブルなフラワーベースのポップアップになってまして、俺はね、フラワーベースとかをこういう風に作ってって持っていくって形で販売することになってます。今回ね、フラワーベースいろいろちょっと作ったりとか書いてみたんで、ちょっとご紹介していこうかなと思っております。はいはい、フラワーベースね、2通りあって、こっちはですね、ちょっと廃材とかを利用したサステナブルな感じのフラワーベースになってます。はい、こちらね、灰瓶とかビール瓶とかワイン瓶にペイントして、まあ、ちょっとね、最近サステナブルとか SDGs 言われてると思うんで、まあ、そこら辺を意識して、まあね、ちょっとリサイクル的に、こういうものもペイントすると、お花飾ったりするよっていうのを、テーマにやってます。で、こんな感じのね、やっぱいろんな人集まる下北沢なんで、まあ、10人十色という意味で、そうめにメン、そうめにマインドということで、ね、いろんな人が集まるっていう、人をね、ちょっとテーマにして書いたりとかも、しておりますと。で、まあ、これはちょっと春のお花の、まあ、チューリップとか、ボタン桜かな、これは。これね、ボタン桜ちょっと描いてみたりとかしたものとか、がいろいろある感じになってます。で、こちらのね、ペイントだと、iPhone ケースとかもね、こうやってご用意してるんで、13かな ?13 で会う人がいれば、ぜひね、お手に取ってみてください。これ全部販売するんだね。こちらのね、こういうアートベースとかも、ちょっとペイントしたんで、こういうのも売っていこうかなと思ってます。はい。で、あと、まあ、こういうグッズの他にも、ちょっと今までにね、自分が描いた絵とか、こういう感じの、絵とかもね、販売しようと思うんで、ぜひね、足運んでください。皆さんにお会いできる楽しみにしてます。まあ、こういったね、これね、スケボーね、スケボーデッキ、販売しようと思っております。はい、4月19日水曜日から、次の週の月曜日26日まで、下沢のギャラリーカステラという場所で、ウィムフラワー&プランツさんと一緒にポップアップで催事しておりますので、ぜひね、足運んでこれ手に取ってね、よかったら、買ってってくださいね。動画見てますとかでも嬉しいんでね、ぜひね、皆さん来てください。よろしくお願いします。じゃあ現場の様子見てみましょう。はい、当日でございます。ちょっとね、これからね、設営ということで頑張っていきたいと思います。撮影をちょっとやりましてね、こんな感じになっております。はい、あるんで、26日までやっていこうと思います。中もね、ちょっとお見せしようかなと思います。はい、行ってみましょう。はい、こんな感じです。お花ありまして、よし、ウィムフラワーさんです。こんにちは。こんにちは。おすすめのお花、一輪教えてください。おすすめは、芍薬です。芍薬、これだ、うん、香りも綺麗でいいお花なんで、皆さん開く前に買いに来てください。俺のとここんな感じです。
人通りも多くてね、ちょこちょこ入ってきてくれる人もいますね。こうね、いい通りからこう来てのこうなんでね、ぜひ皆さん寄ってみてください。はい、では店頭でお待ちしてます。スイング。